やけども出落ちです。
なんであれ早火こんばんは。生まれ変わるならカニなりたい。はい、でもうち。ごめんなさい。前の方まで来たけど。昼2時ぐらいにうちの近く撮ったの。あ、マグい。めっちゃやった。近すぎて。
うわ、でかい流れた。すごいね。こっちでもうやってくれないのかな。あっちでやるのかな。やってくれるよね。ね、すごいね。さっきミスっていっぱいあげちゃった。最近はなんか煽ったら4万発も打ってね。あ、今ですね。
ちょっと終わるよ。ご飯パパすること家でネギトロ丼食べたい。解凍してラスト